始まるよ。ヘタちゃん。はい。ナタ買ってましょうか。はなんか大変そうだね。どうやって使うんですか？今みたいな感じ。今みたいなあ、それでまあカバー取らないと。ありがとうございます。すごい。これで多分切れる。こういう感じで、うわー、うん立派。これでいいんですか？こう叩いていい？いいですよ。まあ変わんないかな。うわー、でも、全然違う。全然違う。全然違う。いいですか？お借りして。あ、どうぞどうぞ。すみません。ありがとうございます。すごい。もうちょっと。機械は？あ、できたよ。おお、音が違う。おお。ヘタちゃん。ヘタちゃん、ヘタちゃん、ヘタちゃん。うわ、初めて火が入りました。で、皮膚希望だ。